それは大塚古墳行ってみましょうかね。何せ道が狭いんでね、大変だったんですよ。今離合するのにね、10分、5、6分かかったんかな。下がってくれはったけど、竹の道でございます。なかなかよろしいですな、これ。中入れるかね。はあ、入れないね。ほら、入れるんでございます。入れる？ここ入れるやん。ああ、立ち入り禁止か。寺戸大塚古墳。残念や。残念でございましたね、これは。ちょっと向こう側回ってみようか。これが入れなかったらダメやな、こりゃ。いや、歩いた跡がここあんねんけどね。ここね、歩いてんねんけどね、ここ。入れませんか。寺戸大塚古墳。98m。前方公園本ね、これ。わからんな、これじゃ。へえ。こうですか、こう。こう、前方公園本やって。まあ約100m あるんやろ、大きいね。ちょっと崩れとね、手前やね。もう本当にね、滝が群生しとるんでね、滝林になってますけどね。 100m やったらもうちょっとあるな。この辺か。こうやろうか、どうやろうかね。もうちょっとあれすんやけどね。100m やったらこの辺かな、やっぱり。ここは違うかな。もうちょっとか。ここまでないと思うんだけどね、100m やからね。何やってた？この辺にね、入れんかね。ああ、ここに入れんのけど、どうやろう、入れるかね。看板ももう、されてますね。看板も。こんな感じかな。わからんな。これは看板の、看板全く見えないですよ。残念。寺戸大塚古墳、この辺が古墳の一番入りかね。100m やからもうちょっと先かな。この辺からが間違いないからな。
やっぱりね、あの辺だな、最初この辺じゃないかというとこで、あの辺からやな、100メーター言うと中に入れたんだ。残念でございました。ここね、寺戸大塚君、本当に残念でございましたね。さあ、行こう。これ、タケノコの生産でもやってんのかね。なんかね、あちこちはね、山がいっぱいあって、古墳みたいな感じしてしゃあないんだけど、まあ、あれが違うやるけどね。あの向こうの奥もね、そうなんだよね。あの奥もね、どうなんでしょうね。ちょっとよくわからんけど。タケノコでもやってんのやろうな。これどこ行くんだよ、こっちはな。ちょっと分からへんな。タケノコ分かんない。竹の道でございます。入れませんでしたね。残念でございました。